結構大変なことなんで波ありますよね。やっぱ先日流された2人は、やっぱ見つかったようで、やっぱりダメだったようです。助からなかったみたいです。集中してますね、やっぱそこのテトラのとこ。前回、ここのポイントを説明した通り、テトラの横結構集中するんですよね、ここ。でもサイズ